集中力アップ、気分転換、質の良い睡眠。これらもしかしたら、グルテンフリーを心がけると今の状況と変わってくるかもしれません。体の内側から整えることで毎日のリズムは大きく変わります。毎日の生活で新しい自分を発見しませんか？心も体も軽くなるグルテンフリー生活を始めましょう。米びシフォンで検索。